こんにちはは、なのだ。先日行った桃の食べ放題は、歯に衣着せぬ物言いをすると、超絶いまいちだったのだ。なんといっても、桃の半分が青くて、食えたもんじゃなかったのだ。そこで、今日はそのリベンジとして、シャインマスカットの食べ放題に行ってきたのだ。シャインマスカットは美味しかったけど、皮が厚かったのだ。皮まで食べられるシャインマスカットだけど、あえて皮まで食べるか食べないかで言えば、食べない方が無難なのだ。お高いシャインマスカットは皮まで美味しくいただけることを考えると、満足度はそれほど高くなかったのだ。また、普通の人はおそらく元を取ることはできないので、ちょっと高級なシャインマスカットを買って食べた方が満足度が高いかもしれないと思ったのだ。以上、現場からお届けしたのだ。